やねんけど。一番売り上げには貢献してくれてる人物ではあんねん、けどどうとにかく今回あれやね、声が多分ほんまに入らないの川やから、そうやな、大きい声で喋らんと。動画撮ってんこれ。ああ、イエーイイエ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 イ来たね。ええよ。オープンザドア。おい、見えへん。めっちゃいい。良さそう。ちょっとべちゃってる。あれちょっと混ぜてってみるかじゃあ。そんなダイレクトに。おいお前それはやってるやろ。軍手ばっかりれたしこれは鬼の戦犯。混ぜるよ。あ、いい感じじゃん。あ、でもちょっとべちゃってんな。ごめん、水多かった。どうする？もうちょっと。もう気持ちいってもいいかな。オッケー。えらい汚い机やの。だってもっと下や。近すぎて見えませんね。おい、値段まで見えてもうてるわ。こちらを調理していこうと思います。
開けます。開けます。これ何？黒毛和牛。ああ何？落としすぎちゃう？カシューム振ります。次にニンニクをカットしていきます。見してくれよ、お前の力を。あ、おい。3秒ルール。あ、ちょっとだけこれ多分やばいで。ちょっとだけ待機してニンニクの香り出してから、いや、行こう行こう。やべえよ、やべえよ。いい感じ。いい感じ。いえ。うまっ。柔らかい、柔らかい。こっちめっちゃうんめえ。ガチでうまい。こっちは？うまい。これ全然ピンとはえへん。あ、こっちもうまい。そう。うん。やっぱりこっちの方がマイルド。こちらは弱火でじっくり焼いた。でもなんかもうザ・ステーキって感じはこっち。本日のデザートでございます。てれてっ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 て。スパン。食うてみ、そんなん言うんやったら。まずいわけ。いや、違
違う、うまいわけないやんこれ。そうやね。でもこれはだって見るからにさまずいやん。これはもう失敗作じゃん。うまっ。リアルに美味しい。これは嫌いじゃないけど、好みはでもちょっと出るかもしれない。まあちょっと火通しあれ通り過ぎてるとこあるから。うん。絶対あれやん。ちょっと待って、これさ早め撤収しようか。これ来るか？可能性はある。若干ラスクっぽい。まあまあ、お疲れした。お疲れした。お疲れした。たまらん。このために生きてる。雷鳴っとるわ。やばったやん。どっか数えてるどうやろう。でもあんまり長いはもうよろしくないよ。ということですが、皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。顔して。これからもね、こういうキャンプであったりゲームの動画どんどん投稿してまいりますので、もし面白いと思った方はチャンネル登録と高評価、コメントよろしくお願いします。